あっち側でもスピーカーズボーダー作ったんで、もしよかったらあっちの方へまた行ってもうたら喋れるんで、はい、2箇所でやるんでね、はい、いいですか？はい、どうぞ。ちょっと足短いからちょっと声もちょっとよいしょ、すみません、はい、まずはい、皆さんどうもこんばんは。3回目解禁賞です。ちょっと YouTube でちょっと知ってる方もいるかもしれないですが、元自衛官、現職の予備自衛官のものです。現職の予備自衛官のものです。予備役でやってます。年5日間の訓練でやってます。この前ですね、一番最初の訓練の時に、外務省解体デモの時にですね、追加の招集がありましたっていう話をしたんですよ。自衛隊始まって50年ですね、予備自衛隊始まって50年、追加招集の訓練っていうのが、初めてありました。戦争が近いかもしれないですよっていう話を、1回目させていただきました。そしてですね、ちょっといろいろ調べた結果ですね、裏で誰が操っているのかっていうのをちょっと、見つけたので話していきたいと思います。今、国で一番偉い大学ってどこか分かりますか、皆さん？東大なんですよ。東大の人が、経済学部の人ですね、が、みんな財務省に入るんです。で、その東大に今、めちゃくちゃ入ってる国の人がいるんですよ。知ってます？そうです。中国の方がすごく入ってまして、で、ちょっと本当に今の日本人っていうのが、どんどん減らされていってて、本当に財務省の人って日本人なんですかって、すごい今、気になってるんですよね。皆さんそう思いません？誰かわかりません。本当に誰かわかんないですよ。本当に今国会議員のね、数名とかも本当にやめていただきたいんですよ。で、この前ね、2日間訓練行ってきたんですけど、精神教育っていうのがありまして、中隊長って言って、その部隊の一番偉い方がですね、ちょっと教育のためにビデオを流してくれるんですよ。で、その方は何も言わなかったんです。何も言わなかったんですけど、元亡くなった安倍総理の、訓示っていう、そうですね、頑張ってる隊員に向けての、励ましの言葉をですね、非常にかけていただいてですね、本当になんていうんですかね、本当に日本のことを思って、国語について、しっかり考えてやってくれてたんだなっていうのが、すごい分かる内容だったんですけど、今中国で国家動員法っていうのが、ありまして、中国人が何人かいる組織っていうのは、もし戦争が始まった時に、そうですね、国のために動かすっていう法律ができたんですよ。それって海外にも入ってまして、で、我々が勤めてる会社とかでもいたりとかすると、それが適用されるんですけど、正直それが全部ではないんですよ。僕正直今マッサージに通ってるんですけど、僕のマッサージ通ってる中国人の人、腰をしながら習近平頭悪いねって言いながら押してくれてるんで、本当に前からずっと住んでる方っていうのは本当にちゃんと税金も払ってますし、しっかり国に納めてくれてるんですよ。で、この前の財務省の報道でも、3月14日ですね、の財務省会談でもね、出会った方も、グローバルな会社に勤めてはって、そこで勤めてる方っていうのが、海外の方なんですけど、日本で一生懸命税金納めてるのに、全然みんながただで中国人が入ってきた、外人が入ってきたって言って、僕らちゃんと払ってる人も困ってるっていうふうになってるんですよ。本当に一体何をしてるんですかと思って、もともと真面目に働いてくれてる外国人の方ものけもんにして、ようわからん人、特に今留学生ですよね。今留学生、海外の留学生の方、6600人日本にいます。1年ですね、300万円1人支給されてます。220億円、海外の外国人の方にお金払ってます。日本でも若い人、さっき25歳の方、大学生とか大卒かどうかわかんないですけど、やっぱりなんすかね、奨学金っていうのを
やっぱ発生して、奨学金なくせそうすごい苦しいですよ。そう奨学金まだ払い終わった人いっぱいおると思うんですけど、不公平や海外から来た人が奨学金払わずにお金も返さずのうのうと、しかもその頑張って奨学金返してない外国人の方が日本のその技術とかを持って自分の国に帰ってで一体何のために僕らは働いてるのかっていうのが本当に最近分からなくなって、仕事もやめたのかなと思ってるぐらいです。本当にほんまにお願いしたい。本当に皆さんの、この一人一人の意見っていうのがすごく大事なんですけど、最近めっちゃ悲しいことがあって、会社の同僚と飲みに行ったんですよ。でそこで政治の話をしたら、政治の話をしないでくれって言われたんですよ。なんでや。まあ正直ね、もう本当に皆さんここにおる人は勇気あって嫌なことっていうのに目を向けてしっかり考えてここに来て前に立って発言してくれる方すごい多いんですけど、見て見ぬふりをして今30人日本どうなりました？僕が言いたいのは、周りでそうやって言ってる人らも何とか巻き込んで、さっき言ってはった100万人のデモっていうのを達成したいんですよ。だから僕はそれをやめるまで前に立ってセットをやめません。絶対にやめません。やろう帰るなー。ね、正直この前なんかヘズマリさんとかがね来てやってくれたりとかしたんですけど、今日来てます？来てないんですよ。みんなインフルエンサーの人が取り上げてくれて、ニュースが取り上げてくれて、わーやったじゃないんですよ。あいつらは自分の利益しか考えてない。本当に苦しい僕たちはこうやってみんなで仲間を作って集まってみんなで声を上げていくしかないんですよ。やろう戦おう。まずは大阪の旅に乗ってる医師追い出しましょう。次の選挙絶対に維新落としますよ。それでは皆さん、3回ゲストでご紹介したい大きい声でお願いします。大将開会。なかなかすいません、ありがとうございます。ありがとうございます。マイク頑張れ頑張ってくださいよ。はい、頑張れすみません、私、犯罪心理屋です。で、私らの目から見ると、財務省のやってること、ホワイトカラー犯罪に近いです。で、ホワイトカラー犯罪ってどうなんかいうと、収賄とか背任とか横領とか、そんな高い地位の人がやってるような実業家とか政治家とか公務員とかやってるやつですね。そんで犯罪決める、法律決めるのはホワイトカラー層なんで、そういう人たちは犯罪何人くらいいます。で、財務省の場合は法律を決める立法府の、議員を採用できます。ということで彼らを罰する法律がないっていう状況にあります。で、財務省については特別会計の問題が言われてますけど、そこで企業がですね、会計を分けて一方に不良債権を集めるというようなことをすると、それで赤字隠しをした場合は飛ばしと言われて有罪になります。で、オリンパスという会社が実は社長まで逮捕されています。ということで、財務省のやっていることっていうのは、飛ばしによる、黒字隠しです。で、黒字隠しによる増税の誘導ということを彼らがやっているというふうに考えています。で、それを規制する法律が今ない。で、巷ではですね、財務省の意に沿わないことを言ってる議員のところにですね、財務省からの官僚が行って、先生の選挙区には、古い橋ありますよね、予算いりますよね、分かってますよねって言うわけですよね。これ実際に言ってるとしたら、この財務省の
行動は脅迫になります。刑事的に問題なことになります。で、さらにですね、それで議員が式罪をすると、これは収賄になります。で、こうしたことが組織的に財務省を行っているとすると、これは組織犯罪と言いを許ざるを得ないと思います。で、財務省は議員に対して誘導的、脅迫的な説得を行ってはならないと思います。で、そもそも本来的に言うと、行政府の官僚が議員に会うこと自体、三権分立の原則に反します。憲法違反です。アメリカでは行政府の官僚が立法の議員には接見禁止になっています。で、もしどうしても官僚が議員がと会わなきゃならないとしたら、警察の取り調べと同じように録音録画で、そして資料を保存しておくべきです。そして国民の審査が受けれるような形にするような、そういう法制化、これをするべきですね。そういったことをやっていく必要があると思っています。で、まず必要なこと一つ、三権分立というのをもう一度しっかりやるということですね。ということで、財務省解体持っていきましょう。財務省解体、財務省解体、財務省解体、財務省解体。どうもありがとうございまありがとうございました。はい、次。はいはい。すいません。ありがとうございます。はい。はい、どうぞ。財務省解体のデモはこの間名古屋に行かせていただいて、今日大阪が2回目です。私の言うことはもう本当にシンプルなんですけど、消費税は反対です。消費税増税も反対だし、そうですね、海外にお金を送って国民に還元しないのは全てやっぱり違うことだなと生活してて思いますし、楽しいなと思うことはほとんどありません。なのでこの財務省というものは本当にいらない組織なので、私もすごい小さい力ですが、皆さんたくさんの力で財務省解体をしていきましょう。よろしくお願いします。皆さん、一緒によろしくお願いします。財務省解体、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 財務省解体。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。